今日は ほうれん草のごま和えを作ります。煮切ったみりんと ごま、白だしを使います。ほうれん草のこの量だと小さじ1杯の白だしではちょっと味が濃くなるので、小さじ1杯は入れませんでした。味を見ます。白だしの味が少し強いように思うので、もう少しみりんを足しました。潰しながらごまを入れてください。完成です。